皆さん、こんにちは。今回は、みんな大好き駅前ロータリー、武蔵小杉駅の車寄せに行ってきました。武蔵小杉駅は、川崎市中原区にあります。長らく、東急と JR の連絡駅として、機能していました。2010年に、横須賀線の駅が開業したことにより、利便性が向上しました。東急は、東横線と目黒線、JR は、横須賀線、湘南新宿ライン、JR 相鉄直通線、南武線の、2車6路線が停車します。これらの路線を利用することで、都心の主要駅には、ほぼ乗り換えなしで行けます。そのため、超高層マンションや、ショッピングモールが立ち並び、ターミナル駅として進化しました。駅前のロータリーも、3カ所あるので、それぞれに、行ってみましょう。この動画に興味を持った方は、いいねと、登録を、つまらないと思った方は、せっかくなので、登録をお願いします。
いかがでしたか？最後までご視聴いただき、ありがとうございました。登録をいただけると、励みになりますので、よろしくお願いします。